と4月に行ってたんで、例えば2学週とかもしくは、あ、じゃあ2学週行こうか、はい、うん、なんかこう話を遮った、ああ、はい、これ消してくれるか、つまり新3に変えればいいんですかね、違う、上で、そこ電気つけたの、あ、これです、あ、お、ちょっと待ってください、違う、そうですよね、なんかちょっと黒いですよね、なんてた、あ、でも、こんなもんか、いつもこうか、若干黒い気がする、白いでもないですけど、うん、聞いてないでしょ、聞いてないの分かる聞いてたら止めないから瞬時にほんの瞬間ふっと聞かれてたの、この消える瞬間にすごく丁寧に、ある意味で、作ってるっていうのはすごくいいことだと。で、丁寧に、今度は作ってる意識はそれはそれでいいんだけれども、うん、そのね、僕が感じた何かっていうその違和感。丁寧に弾いてるという意味ではいいのだが、
手の作り方、手の使い方か、手の使い方で、音楽を作ってるように聞こえる。なんかあの本末転倒なことが起きてるような気がする。だから。いやそれはね、いや別に間違った使い方しちゃいねえけどさって、いいんだけどさって、いやあまりにもさ、なんか手の都合で音楽を作ってるって言ったらいいかな、なんか手の動き音楽の他の感覚から音楽って作んなきゃいけないのにね、この音形はこう通るみたいなね、なんかお手本を見せられてるような感じで、それでね聞いててね、あれみたいな、何をやってるんだろうみたいに正直思ったんで、今パスでバレますよね、うん、何ちょっと最近そっちに頭がいってだってそれだ、いや俺じゃなくたって分かる、感じたんじゃないの、みんな感じない、手の使い方で全部音楽作ってるでしょ、それ。この音形はこう処理するとかね。それでなんか音楽作ってる。もう明らかに、あの自分のね、そのハーモニーとか頭とか、そういう感覚じゃなくて、手のこの動きで全部音楽をね、あの、なんていうの、一番の意識が強いのが手の意識。そっちじゃなくて自分のハートとかで何を感じてるかとかさ、そっちじゃなくて体のなんかこうその何そのうんその音の処理の仕方のなんかこう、なんかカタあのある意味での正しい一つの正しいカタログのようなものを見せられてるような気分になったよ俺今。でその中で音楽を作ってるから、いやあのさって丁寧はいいんだけどさって、あの、うん、音形の取り方の練習してるんじゃないんだからみたいな演奏に聞こえ思わなかった、俺だけか。もっとさ、普通にさ、も何かこう自由さが全然ないんだよ。
みたいな、なんかこう、まあ別にちゃんと弾けてないけど、いっぱいいろんなことやっちゃってるけど、自由な感じが全くしない。なんかある枠の中で、徹底的になんか、なんか 手の、もう、そりゃそうだよね。だってああ使ったらあれ以外の表現できねえじゃんみたいな、あの範囲でしか表現できねえじゃんみたいなさあ、ねえ、もっと、どうしたの？いやあれなかなかやっぱこういうところに時々落ちる、時々っていうか落とし穴に落ちるんですよ。まずだってさ、もっと自由にほら、もっと使えないと思う。もっと自由に腕持ちじゃない。ね、楽に。だからね、結局ね、何の世界でもそうね、ほら、能の世界でもね、あの、白洲雅子さんが書いてあったけどね、まず型を持って、型を学んでしっかりあれして、その修行時代っていうのは長くて、ね、何の世界でもそうだけど、ね、型を学んで、そこから解き放たれて型破りという言葉があるわけじゃない。いや今更そんな型にはまったなんだその手の使い方はみたいなわいや、なんかここに習い始めてまだ1年以内の人みたいな聞き方してるから型を学んでる段階みたいなね。いや音楽の型はね、それはね、そのモーツァルト、どうあるかっていう型っていうのは、まあ、今学んでるのは分かるけど、手の使い方は別にそこまでなんだかしんだけどさ、極端だよね君。なんでだろうね、これは治らないみたいな、ね、昔からそうなんで、こうって言われたらこっちに振り切るし、こっちって言われたらこっちに振り切って、中間がないってずっといろんな人に言われてきたんで、うん、いやだからまあまあ、じゃあ頭なんか切り替えて、うん、もっと自由に弾いてみな、もうまずはもう なんていうの、あの額縁からはみ出してもいいから、絵を描く、今の額縁の中にバンバン、もうこん中で描いてますみたいな絵のような演奏だから、ね、そういう意味でね、じゃあ今たまたま言ったけど、その型を学ぶっていうことと、うん、型を破るっていうことに関しての難しさっていうのを今ふと感じたね、その型通りに、いわゆる最初は弾いたわけで、ね、ね、確かにあそこは通らなきゃいけないんだよ、うん、何をやるにしてもああいう類のことって多分ね、どんなふうに、だけど、だからといって難しい問題だよね、これってね。そうですね、なんかみんななんかそれに対して思うことあるにしても、型を作りというか、ハマりながらも常に壊し続けるみたいな、どうしても
そういうことね。とにかく型ばっかりずっとやるんじゃなくてね、型を作りつつ型を破ってみるみたいな、その例えばそういうことをこう繰り返していくみたいな、積み上げていくみたいな。なるほどね。なんか骨が壊れながら新しく作られる。あ、だからね、ま、あの今日前の人のレッスンの時にね、あの結局何かを例えば双方でも何でもいいけど変えるっていうことは、そのね、要するに生まれ変わるっていうことでしょ、うん、ある意味、うん、そうですね、ね、で生まれ変わるっていう言葉には結局ね、うん、生まれ変わるってことは一回死ぬんだよ、うん、その言葉は含まれてないけど、うん、普通は、うん、ね、一回死ぬから生まれ変わるわけでしょ、うん、ってことは死ぬのは必然なんだよ一回、うん、ね、うん、で生まれるわけ、死ななきゃ生まれ変われないじゃん、うん、ね、でそのだから死ぬ、一回死ぬってことが生まれ変わるためには絶対に必要なことで、その、なんていうか、多分一回死ぬって言葉は表現変だけど、うん、結局、それまで持っているものを全部捨てるっていうのは基本だと思う、うん、生まれ変わるために、うん、死ぬって言葉はあえて使わないとする、うんうん、一回それまで積み上げてきたものを全部捨てる、もう当然のことだよね。今までの生徒たち、僕ね、この30年近く見てきて、一回自分のものを捨てた人じゃないと手に入れられないよね。で、うん、思う。やっぱ何の分野でもそうだと思う。でそれをそんな話をしてたんだ。結局だからそういう意味でも、その型をね学んで。で一回捨てるんだよね、またね、もしかしたら一回捨てるんだよ、でまた、学ぶんだよ、また捨てるとかね、うん、そういうことの連続なのかもしれない、うん、ねえ面白いねだから型を破るっつうのはじゃあね、型を型破りなという表現で、ね、いずれは型を破っていかなきゃいけないことなんだけど、うん、だからいや僕 この件に関してはあの別にここ数日考えてたわけじゃないから、今なんか突然突きつけられて、ちょっと僕も心の中でこれをどう捉えるべきだろうってちょっと動揺も正直あるんだけども、うん、でもそういうことなんだ。型を作ってはまたこう、まあそうだよね、だから、うん、例えばさ、ほら陶芸家がね、焼き物を作ってもああダメだっつってさ、よくあれだよ、こうやってバーンってやって割っちゃうみたいなそれみたいなもんだよね、でまた作るわけだ、うん、ね、でまた飽きになれっつってバーンって割るわけだ だから、いやじゃあ型通りにね、じゃあテクニック的な型なんて別にもう分かってんだから、それはいいよ、別にそっちの方やな基本ある意味分かってるから、ここではモーツァルトにおいては音楽の型をね作って、でまたやる、作って破る、ね、それはね手の都合とかで音形のその何ていうの、あれはいいから、そういうことも何も考えないし、とにかく音楽のことから入ってこう、もっともっと。いや別にてっちゃんに限ったことじゃないから、これ結構落ち入りがちなことだからなんだか手の使い方の なんだろうな、なんかこう模範的な、なんかこうあれ見せられてもね、でその手の使い方からしかできない表現しかできないじゃん、ってことですよ。そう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 、確かに、うん、だから型を破るっていう、ね、型を学ぶ、型を破るっていうことの、うんうん、難しさとか落とし穴とか、うんうん、そういうものがやっぱあるんだろうなってね、うん、今突然突きつけられたから、うん、思うかな、うん、それ以上何出てこない、
だけど、じゃあ音楽の型の時に、うん、トロロロロロを弾いた時に、うん、この3つの音が別のフレーズであるっていう感覚が僕から寄せると、うん、超絶違和感超絶違和感何若者ぶってんだよってなんか聞いたことない音楽になってた、モーツァルトになってた。もう一回いい、うん、それで、タンタンタンってどういう感覚で弾いてるの？拍感として、アーフタクトのうんってのがあるの？ないの？あって弾いてるの？そうな、うん、うん、三拍目の、いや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 、三拍子でしょ、はい、これってさ、弱拍から音が始まるでしょ、はい、この強拍にうんってのは入れてるの？入れてないの？どっちだ？入れてないです。でしょ、入れてないように聞こえてね、うん、たんたんたんだよ。そっかそっかってさ、これさ、小学言われるってこと。いや、僕レッスンで人には言います。自分で何にも考えない。だってんたたたたでしょ、だってそうでしょ、んたたたたでしょ、いきなりたたたたじゃないじゃん。すいません、んたたんたたたでしょ、んたたたで、しかもんたたたかもしれない。要するに音楽の名前を取る目的でモーツァルトをやってるわけだからね、うん、でもだからっつって僕はあんまりオーストリア的なモーツァルトを、はい、そのあんまり自分の中で偏らないようには気をつけてる。自分の中にある感覚、うん、自分が弾くときはやっちゃうけど、うん、だからそれを生徒に別に、だって、ね、何をもってオーストリア的っていうのは人によって違うし、僕が思うオーストリア的っていうのはあるけど、うん、だけどそういうふうに弾かなくても別に全然いい、うん、でもだからつってっちゃんの本来弾いてるモーツァルトは僕から言わせるとなまってるそのなまりがもうちょっとね、標準語になろうよ。だから それ言ったらだって、うん、たーたーたーってのは当然のことだよ。だってこれもさ、ある意味さ、音楽上の型でしょ、うん、でしょ、うん、テクニックの型はいいから、ね、音楽上の型をちゃんと消えた、この消えた時に余韻を聞いて、必ず余韻が残るんですよ、ね、ヨーロッパにいればその音が必ず余韻が残るよね、うん、余韻を聞いて次の音に入るでしょ、ヨーロッパで弾く時は、ね、日本にいたってこんなデッドな空間だって余韻はあるわけだ、弾こうと思えば、ね、そしたらこの切れた余韻を聞いて次のこれに入る感覚が気迫すぎるよ。Thank you.
ってる時にね、僕は なんでこれ言い始めたかというと、十分感じきれてないなと思うからもちろん言うんだけども、うん、音がそれぞれがこういうふうに広がっていく、肩や上に上がっていく、肩や下に下がっていく時にどんなことを感じる？もし何も感じなかったとしたらそれはやばいよ。何かを感じてるはずなんだよ。自分がか、いや、じゃ自分が感じてるところにちゃんと焦点当ててみる。それ弾いてるときっていうか、弾いてるときで、弾く前で、厳密に言えば弾く前にもう感じてなきゃダメで、音鳴らす前に、うん、どういうイメージがこういうふうに音が広がってくる、離れていく。ただ指でひたら弾いてたんですよ。それからで次はそれがそれに移り変わって、それがほら感じてるってことね。さっきただ手でこうやってただ情報処理しただけだって。で感じられる人なんだよ。感じられる人なんだけど、ほら、ね、自分が感じてるところにね、ちゃんとあのくその焦点を当ててないんだよ。当てりゃそれでちゃんと まともに弾けんの。やってくれよ、お願いだから、お願いだからやってくれよ。頼むからやってくれ。やれる人なんだから。あの意図的にもしかしてなんか僕に反抗したくて やりたいと思ってるんだったら別だけど、そういう意思がないんだったらやってくれ。そもそも来ません、こここれを撮ってるってとこが笑えるの。俺も言いたいことだからな。いや だからいいんだと。だからいいんだよな。だからいいんだよな。嘘はないから。嘘はないからね。だから皆さんやっぱり聞きたいと思う。あ、でもそれ言ったらさ、あのゴルノスタイバー先生とさ、ベラ先生とさ、もう結構直球で来るでしょ。いや、もうそれはゴルノスタイバー先生も直球の方でしたでしょ。やっぱり言葉に嘘ないです。嘘ないよね。もう下手くそだった、下手くそだった。いいよね。うん、死ねとかね。いやもう直球でいくぞ。もうすでに言ってるから、お願いだからやってくれ。じゃあ俺に対する意地悪かと思っちゃうよ。それは誓ってない。いや大体分かってっけど、分かってっけど言いたくなんで。じゃあね、じゃあはい、ね、もっと言うよ。これが降りてった、オクターブで降りてった、ね、こっから今度ここに跳躍してる、この音に。そこなんかちゃんと感じてる？これがここに行くって大変すごいことだよ。よく考えてみたら。何にも考えないでで弾いてんなと思ったんだよ、ぶっちゃけ。いや考えなくていいけど、何にも感じないでで弾いてんなって、ね、ただそこにでがあるから弾いてますみたいなでになってる、ね、だってさ、 F まで降りてってそれからでAまで上がるって大変なことだよ。ちゃんと感じればほら、ちゃんと変なことになんないじゃん。ピッと合うじゃん。ね？もうバレバレだよ。
聞いてる方には、うん、俺じゃなくたってみんなわかると思うよ同じこと。ね、いや別にそこであのそんな悩むことじゃないから。なんでなんで自分でここにフォーカスできたんでしょう。自分のこと見ないから。じゃあ楽譜じゃなくて鏡を置いて弾けば自分見ながら弾けんじゃん。こういうくだらねえことなんでって言われたら鏡見るし置くしかねえんじゃないかみたいな。いや案外そうだった。案外そうだった。案外そうだった。なんでって言われてもね、あのね、自分でね、いや能動的にそうね本当に思ってないのかもしれない。あのね、うん、思ってるつもりなだけ。もしかしたら、うん、あのね、人間のね心理って面白いもんなんだよ、うん、結局ね知識の段階とかね、要するに 表面の表層っていうのかな、うん、表層の部分でその何かを捉えるとその奥に行かないんだよ何事も、うん、と思わない、うん、でしょ。そうするとね、自分の感覚に焦点を当てないっていうこと自体を本当に奥まで染み込ませてるかどうかって、自分の中で。いや、もちろんそう思ってる、思ってないとは言わないよ、うん、思ってはないとは言わないけど、思ってる度合いがどうかってことなんだよ。本当に奥深くまで、本当に思ってるけどできないのか、うん、ね、うん、そもそもそこまで深く思ってないなみたいな。例えばね、例えば、うん、まあそうとは言い切らないけど、もっと違う類の要素を大切にしちゃうとかね、そういうことよりもそういう癖があるとかね。それはなんか思い当たります、うん、それが何なんだか知らないけどさ、うんうん、だから自分じゃないんだよそれが、うん、自分の感じてる心であるとか、うん、自分の感覚じゃない、それよりも優先する何かがあるんだよ、他のものはきっと多分。だからそっちにフォーカスできない、うん、なんか僕聞いてて思ったのは、なんか優先するってよりは、うん、怖がってるようになんか隠すために別のものにフォーカスしてるように。ああ、結局ね、例えばね、うん、日常生活でね、自分が思ってることを、例えばね、日本人の美徳って控えめっていう言葉があるでしょ。そういうことがもうね、あの骨の髄まで染み込んでて、ね、そういうタイプの人っていると思うわけ。自分を表に出すのが怖い人、ね、あのもしくは表に出さないのが美徳だと思ってる人、そういう感覚が骨の髄まで染み込んでる人って、自分じゃそんなつもりないんだけど、自分のことをオープンにできないタイプの人って結構いるような気がする、見てて、うん、で、そういうことをもしかしたら演奏の中でそういう感覚がどうしても生まれちゃうのかなとかね。例えばさ、すごく気を使う人じゃん、ある意味で。失礼のないようにってすごく気を使ってる人じゃん、ね、それはもう、だって何年来の付き合い30年いや、初めて会った時から数えるよ。初めて会ったからカウントしてみるよ。カウントするといくつだよ。19ですから、うん、何年だよ。25年くらいなんですね、先生と。怖いな、四半世紀じゃん。お互い四半世紀前から知ってるわけだよ、ね、で、俺の前で失礼があっちゃいけないって、この四半世紀絶対思っていつも接してると思うんだよ。まあ、それはそうですいいんだよ、別に失礼があったって言ってんだ。その時はあの、もう俺がやり返すからね。失礼やり返す。目には目を、歯には歯をで俺も返すからいいからいい。あったっていいんだよ、別に人間。そんなね、あのね、要するに心ってね、例えて言うならばね、
誰だって、ね、闇の部分っていうかね、あるんだよ。あのなんかそういう部分がない人なんていないんだから、ね、そんな表面ね取り繕って切れたとこだけね見せたってしょうがねえんだよ、ね、本音で付き合おうと思ったらね、もうそれはねいろいろあるわけ。いくら先生、相手が先生だろうがなんだろうがね、うん、僕は出してくれて構わないよ全然、うん、だからそこで身構えちゃうのかもしれない、先生に対して。もちろん誰でもある、それはすっごいあります、人一倍強いのかもしれない。だって響き見てみろよ、響きなんて言いたいこと結構言うぜ。結構言うぜこいつ、こいつ。プチッとかなったら、俺がもしなったとしてる、俺言い返すからね響き。もう響きとさ、でもさ、なんかディスカッションが始まるとさ、ちょっとむずんとさ、響き何言葉が難しすぎて俺途中から分かんなくなって、何が何言ってんのかさっぱり分かんなくなってきて、さすが東大生と思うんだけど、使う言語が違うから、日本語喋ってんだけどこれ違う言語だから。でも分かるとか分かんないけどね、うん、でもちろん彼はすごく僕をある意味自分、俺が言うのも変だけど慕ってくれてるからずっと来てくれてるっていうのも分かるし、信頼してくれてるのも分かるけど、その自分のね、そのこうこうこうだって、何かこうこういうことをしたいんだとかいろいろ説明が始まるとね、もうね何言ってんのこの人ってよくなるんだよ。あまりにもね、なんだかね、言葉なのか使う言葉なのか、それとも彼の中で思考回路が普通とは違う何かをなんか通るような感じに聞こえるんだよ。どうもなんか響き流の思考回路っていうのは、どうも俺とはそれが違うらしくて、なんか俺で、ね、話聞いてるとね、こっち振り行ったりこっち振り回されたりこっち振り回されたりするような感じになって、結局終わってみると何言ってんだか分からないことがよくあるんだけど、それで川村先生に、ね、響くね言うことはね、難しいって言ってた、うん、自覚した方がいいよ。人に分かりやすく言うっていうことを知った方がいいかもしれない。きっとね、頭の中でいろんなことやっぱね思い浮かぶんだろう。なんかその先生に喋るときはまだ分かんなくて、うん、こっちにもあっちにもあって、うん、どうしたらいいか分かんない状態を伝えたくて、うんうん、そうなっちゃうんです。じゃあどうしたらいいか分かんないでシンプルにそうやって言えばいいじゃん。いや、思うんだけど、今日も思ってて、それをどうやってまとめたらいいのかなって。俺もわかんねえ。だってさ、塩立てはさ、塩と砂糖があってさ、ね、しょっぱいものと甘いものがあってね、ね、これをその例えば辛いものにしたいんですって言われるような気分になったよ。いや、塩と砂糖で辛いものはできねえだろうみたいな。でそれは俺も無理だし、どんなにエネルギー使って考えても無理だぜって言いたくなるようなことを言うわけだ。突拍子もないんだよ、結構思いつくことが。例えて言うならば、ね、それだったら最初から辛いカレー粉でいいじゃんって思うわけだ、俺からしてみれば。なのになぜか辛いものを作った時に甘い砂糖と塩が出てくるみたいなね。だから彼はさっきも言ったんだけど、そのね、エネルギーがあまりにも分散されてる演奏なんで、散ってるんだよ、うん、うまいんだけど散ってるんだよ、うん、集まってないんだよ、うん、一つに、うん、だからね、なんかね、いろんな、例えばね、もしくは違う言い方をするとね、なんかいろんな日々くんっていうのがいるんだと思う、うん、きっと。いや、もちろん人間誰もしもそうなんだけど、でいろんな日々くんがいて、自分でも収集つかないみたいな感じにいる。でもそんだけいろんなことを、そのやっぱりそのね、普通の人以上にね、そのね、例えば中心点があった時に、そのこっちのことを思った時に、その距離感がすごいあるんだよ、そのそれぞれの方向性で。ものすごい遠いところをこう思いつくんだか何だか知らないけど、そういうイメージ。そりゃ集まんねえよな、こんな距離感があって、しかもな、もう360度あるわけだから。そういうタイプ。そのうちで、でも今
まだね、あの20代くらいでしょ、うん、前半ぐらいでしょ、だからだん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 そういうのが、うん、あの熟成されてきて、うん、整理されてきて、いらないものは捨てていくだろうし、ね、まあ、余計な、若い時ってほら余計なものまで全部自分自らこう背負ったりするとこあるじゃん、ね、年とともにだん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 、あのあこれいらねえなって捨てていくわけだから、うん、でどんどんシンプルになっていくわけじゃん、うん、なんかね面白いね、うん、で愛情戻ってみようか、何だったっけね、あだから感じてるんだよね、ちゃんと感じでできるんだよ、だけどなぜか感じるところじゃなくて他のものが優先されちゃうんだ、あの同じ人が弾いてるとは思えない演奏なんですけど、いやでもそれはねすっごい普段の生活でも思い当たるところがあるんだ、うん、いや俺んとこ来るより医者行った方がいいかも一回頭開けてもらったらどっかの回路が切れてるとかさ修復できますかね、うん、まあでも薬で済むかもしれないから処方箋出してもらえるだからさ、タクがこれ全部なんでこんなになこんなことになってるんだ、もう四半世紀の付き合いなんだからね、一応だから自分がかしこまっちゃって、自分が素の自分っていうかね、作品に対してやっぱ素の自分で向き合わないと、楽器に対しても、ね、まるでね先生にねかしこまってるように楽器に向かってどうすんだよってでしょ、作品に向かって、例えばそういうことかもしれない、ね、怖だいね、響くに言うに響者に言うふうに言えば怖がってそういうふうになってるんじゃないかって仮説、自分でそういうとこ思われたらしある、なんか怖がってどっかで、多分そこは、ね、結構本質ついてる気がします、あーついちゃったねあーあーやっちゃったね、いやいや傷ついてるよ傷ついてるよ傷ついてないんですか、いやなんか腑に落ちたっていうか、うん、腑に落ちた、あーっと思って、うん、いやそう、なんで自分にフォーカスできないのかなっていうのは、自分のなんかこう、なんかこう見たくない部分っていうのはね、人は誰しもあると思うんだけど、そういう部分をなんか見たくないからついついなんかこうね、あの鎧兜じゃないけどね、塀を作っちゃう、壁を作っちゃうみたいなね、うん、そういうことを音楽する時ももしかしたらしちゃうかもしれない、でもね、そうは言ってもてっちゃんはあの跳ねのける人じゃないから、うんうん、もっと総入れが強い人っていうのはあの相手の言うことを全部でもねっつって跳ねのけるから、うんうん、そういうのはない、うんうん、だからまだあの見込みはあると思うよくね自分じゃ分かってないけどね、でもねとかね、でもってでもってつく人いるよね、そういうタイプの人、うん、そういう人って損してるよね、全部跳ねのけるから、うん、自分では無意識なんだろう、うんうん、まあいいや、どこ行ったっけね、もう忘れちゃったよThank you.
張してましただろう、なんかもっともっと緩めない、うん、それに入ってた。その時に、ね、弾くというよりもね、うん、鍵盤にこの 指を伝えて腕の重みを沈める感じでこうやって弾くと何かこう何かこう、うん、何かこう自然な動きと音楽と、うん、がなんかこう一体化した感覚になると、うんうん、指だけでこうねこうやろうとすると、うん、それってすごい真逆のことになる。感覚としては、うん、指でコントロールするとすごい緊張するじゃん、うん、だからこれ緊張してる音じゃないじゃん、こうほっとする音じゃん、確かにでしょ、うん、だから指でコントロールするんじゃなくてふっと見て、ふっと楽にコントロールしてる、うん、っていうふうに自然に、うん、最近すごくすることするから大丈夫そんなもんですか。でもね、それはいい演奏の場合に限る、うん、ちょっと毒があったかそんな短いか左手それに解放されてる。いや、今体緊張してましたでしょ、ね、何を感じますか。ラドミって、一声で入ってくるので、なんかふっとちょっと一人で取り残されたみたいな。僕にはそれ新鮮。僕はね、感覚的にね、うん、ここはね、オーケストラがあると思って、この前に、あ、はい、ここからソリストかなって思って、ソリストが現れるって感じ。あー、なるほど、うん、僕はそういうイメージを取ってるからね、うん、ここはオーケーかなとか、うん、ここでなんかこう、うん、歌が始まる。あー、確かに掛け合い、
別にあのいいんだよ、教会しなくて。教会も別に押し付けるんだよ、うん、こういうことはしないから知ってますために聞くけど、第二関節それの中空洞になってる。一応念のために聞く。ちょっと怪しいかな。悪い音じゃない。前よりあの音質がいい、あの歌うようになったんだけど、うん、明るくもなったし、明らかにあの抜けてきたんだけど、うん、もしかしたらもっと抜けるのかなってちょっとふと思ったの今。うん、違うタッチで弾いてでしょ、うん、さっきのタッチでそのまま元に入れてる、うん、さっきの表現で、ああ、うん、それは全くあの、うん、なんか、うん、違うタッチだ。再現の一段、これはエピローグのように、あの動きが、こう上下しないようにこう横にスーッと引きたくなるんですよ。参考程度に言うと、うん、そんな歌やもう歌い上げないか、うん、で歌い上げないで歌い上げないでと、要するに無表情の表情。その再現が始まるときに、例えば、ふっと浮かび上がるよ、うんうん、で、そのまた、あれが終わって、タワーで、でもう本当に、こう、わーっと、やっぱり、わざと、thank you.
別に参考でやらせてるんで別に強化しなくていいです。あなたはあなたの道をどうぞ私は私の道を行きます。で僕はだって毎回コーヒー買ってたのに、いやその時によって気分が違ったら違う、今パッと思いついたのはこれ、うん、まあそういうことだ。だから一番そのやっぱりそのね、さっき最初のね、だから何だったっけだから型っていうものがそもそも、うん、その学ぶのはもちろんある意味で過程としては大事なんだけども、うん、やっぱその落とし穴もあるよねってことで、多分だからね、わかんないですけど、型を一生懸命やって、うん、それがある程度分かってきたところで、うん、それを破ろうとしたときに自分の音楽が不格好になるのが僕すごい怖いんだと思いますけど、ね。そこをやっぱり勇気がない。あのね、あの、うん、基本ね、人間いろいろあるけどね、うん、自分をまずね、肯定できなきゃダメだよ。うんうん、まずね、あの気に入らないところもいろいろあるんだけど、うん、やっぱりね、基本はやっぱその、うん、心がね、健康な状態であるのがニュートラルな状態だと僕は思う、うん。人間って生きていく上で、うんうん、でやっぱり。自分を肯定するところがまず基本にまずないといけないと思う。で自分をちゃんと見つめて肯定しているところで、あのいろいろあって浮き沈みがあるのが人生で、やっぱりでもいつもニュートラルなところはやっぱりその否定しているところじゃなくて肯定しているところであってっていうのがないとやっぱりあのなかなかあの大変だと思う、うん。まあ、音楽家としてはある意味あの必要なことでもあるんだけども、うん、でも人がね基本音楽家に限らずやっぱり生きていく上では、うん、やっぱ肯定してるところに基本ないと、ね、もっともっと自分にが肯定できるようにできないんだったら、ね、何らかの方法で肯定できる方法がやっぱ見つけなきゃいけないと思う。もしそうだとしたら僕は偉そうに言えないんだけど、ね、いろんな時期あったから、うん、まあそんなところですかね。はい、すみません。